浅間川は埼玉県埼玉市と上尾市を流れる荒川水系の巡洋河川。同じ埼玉県内には加藤市に浅間川があった。浅間川が流れる花の丘のお臨公園上尾市、地頭方の上尾市立太平中学校周辺で源を発する。現在は埼玉県道51号川越上尾線以北は暗渠化されており、源流は目視できない。 おおむね地頭型と平方両両家の境界線上を、大宮大地を徐々に解析しながら、南に流れ、埼玉県立大宮北特別支援学校のあたりで、東に向きを変え、大宮花の丘農林公園の園内を暗挙で、南に流れ、その上部に、ビオトープや、浸水広場が整備されている。農林公園を過ぎると、再び開居となり、埼玉市西区内野本郷と挙げ押し、 戸崎の地点で、鴨川右岸に合流する。大宮北特別支援学校より、下流川は、埼玉市と上尾市との境界が、浅間川上に走っている。流域は主に農地で、西新井ふるさとの緑の景観地などの雑木林の風景も見られるが、源流部や鴨川合流点付近は、住宅地である。農林公園のあたりより、 下流側の流域沿いの定地には1950年代頃までは水田として利用されていたが、その後の周囲の都市化による営農環境の悪化により荒れ地化した。合流点付近である下流域は浸水被害が目立つ。また、上尾道路と交差する周辺で工業用地が造成されている。河川の透明度は25センチメートル未満とあまり良くない。 1975年2月13日巡洋河川に指定された。近年は護岸整備が進んでおり、コンクリート張りの水路に改善されている。ありがとうございます。